さやパパ活してんの？結構稼げるよ。大人の関係3万からか。みおちゃんが母ちゃんへ。ミオは僕のものだ。りょう、私妊娠しちゃった。妊娠？生活の不安も彼への罪悪感も僕が全部背負ってあげるから。軽い気持ちで既婚者と関係を持つとどういうことになるか想像もできなかったの？穏便に退職していただいて中絶も済ませていただけるなら慰謝料についてもできる限り考慮します。お前、体売っていくら稼いだんだ？私があの時パパ活なんて進めなかったら私が家を壊したんだよ。俺信じてたのに。なんか言えよ。